今シーズンも終わっちゃうな。毎年言ってんね。そして今年はもう一つ残念なことが。何？何じゃねえ。お前が東京に行っちゃうってこと。ああ、それね。なんで東京なんだよ。内緒。しばらく会えなくなるな。何言ってんの。東京と軽井沢なんで新幹線で1時間ぐらいなんだから、そんな遠くないよ。まあそうだな。ダッシュ。ちょっと捕まってろよ。幼馴染のカオルが上京して3年、今年もスキーシーズンがやってきた。おはようございます。おはよう。研修お疲れさ。少しは東京に揉まれてきたか。ほんと人多いですよね。それは眠らない街東京をカッポしてきたってことか。違いますよ。昼間だって人多いんですから。東京出身者が何言ってるんですか。どうだったっけかな。てか日帰りだったか。あーいや、わけあって一泊。やっぱカッポしてきたんじゃねえか。いやいや、一人でそんな勇気ないですよ。誰といたんだよ。東京の女には気をつけろよ。はいって、やっぱ誰か女といたんだな。今日練習ですよね。話をごまかすなって。ちょっとそれ、いや何隠してんの。撮ってないよ。今絶対撮ってたでしょ。撮ってない。ちょっと見せて。太一さんは地元の先輩、ユナの旦那さんで同僚。カオルが東京に出てすぐ後に結婚した。僕はあの春、幼い頃から恋をしていた二人を一気に失っていたのだ。そろそろ上がるか。そうですね、そろそろ上がりましょうか。今夜ユナと外食するんだけど一緒にどう。いいですよ。うん、じゃあ俺書類を終わらせてから行くから、ローソンにユナ迎えに行って酒始めて。わかりました。こんにちは。おう、こういうの悩める少年。オーナーやめてくださいよ。もう青年だな。もう青年も危ういですけど。ユナは今上がって仮支度してるよ。ところで欲張りな恋をして失恋した痛みは癒えたかな。ちょっとこんなとこでやめてくださいよ。3年前ですよ。俺は2人を好きというよりは、友はカオルちゃんのことが好きだと思ったんだよ。ユナを失ってショックを受けたふりをするから。ふりってなんだかショックだったんですよ。お疲れ様です。お、お疲れ。あ、トロだったか。オーナーが誰かと喋ってるなって思ったんだけど。え、聞こえてたの。うん、内容までは分かんなかったけどね。それで何の話だったの。いや、何でもない。タイチは。あ、タイチさん少し仕事してから来るって。先やっててってさ。分かった、じゃあ行こう。青春、水いらずだな。恋に落ちるなよ。私はもう既婚者です。あれから3年か。カオル元気にしてるかな。連絡取ってないの。
うん、特にはね。年賀状ぐらい？結婚式も仕事始めてこなかったからね。東京行って変わっちゃったりしてんのかな。刺激が違うだろうからね。そうだね。お前みたいな変化はしてないかもね。ちょっと私の幸せにケチつけんの？いや、相変わらず可愛らしいと思ってね。そっちこそ連絡取ったら？うかうかしてると東京の男に持っていかれちゃうよ。いや、俺は何言ってんの。私のことだしに使ってカオルに恋してたくせに。いや、俺はお前のことが好きだったのぜ。出た。私には言いやすいからって好き好きってバレバレなんだよ。まあでもカオルは本気で友が私のこと好きって思ってたけどね。そうなの。私が結婚するって言った時、カオルの前であんなに大泣きするからカオル東京行くって言い出したんだよ。俺のせい。まあこの町から出たいって思いはあったみたいだけど、少なからず背中を押したね、あの嘘泣きは。嘘泣きじゃねえし。あの夜、幼い頃から続いていた3人の関係が変わっていく現実を受け入れられなくて、酒に酔い号泣してしまった。そして分かっていた。その涙はユナへの失恋の涙ではなく、カオルとも失恋してしまう予感からの涙であったこと。よ、お待たせ。あ、先に始めてるよ。あ、すいません、生ください。なになに、トモが東京の女性と夜をカッポしてた話で盛り上がってたとか。まだ話してないですよ。あ、そう。なになに、東京の女って。あんたこそ東京にかぶれちゃってんじゃないの。いやいや、そんなんじゃねえし。確かに僕はある女性とばったり会ってしまい、朝を迎える羽目になってしまった。あんなにたくさんの人が行き交う東京で。おい、田舎者。かぶる。田舎者はすぐ分かる。え、なんで？偶然？え、なんで？仕事場がすぐ近くなの。そうなんだ。そう、もう終わったの？うん、終わって帰るとこ。じゃあ、ご飯でも食べ行こう。おう、いいけど。じゃあ、乾杯しよ。え、何？偶然の再会に。うん、乾杯。なんだか少し大人っぽくなったっていうか、雰囲気変わって。私ね、友のことが好きだったんだよね。なんだよ急に。私あの時友の涙を見て新しい恋をしようと思ったんだ。だから東京に出てきた。そうだったんだ。結構頑張ったんだけどな。いろいろだよね、いろいろ。僕はカオルの話を淡々と聞くことしかできなかった。話によると、カオルは東京で勤めて早々に会社恋愛で同僚男性とお付き合いが始まったらしい。けど、その男性には妻がいて、その奥さんに子供ができたことをきっかけに別れたらしい。そこで直面したのが、東京で一人ぼっちという現実。その寂しさから、眠れぬ夜を重ねて仕事も手につかずにいたらしい。もうそろそろ新幹線なくなっちゃうね。うん、そうだね。でも今日の偶然には神様に感謝だな。こうして香織に会えたし。偶然じゃないよ。え？毎年この時期に友が研修に東京来てるの思い出して、いろいろ調べて待ち伏せしたの。待ち伏せって。
それだけ参っちゃってたんだよね、私。連絡してくれれば。それはできない。でも待ち伏せしたら同じことか。なんで東京に居続けるの？俺はすごいと思うよ。一人で東京出てきてさ、先の見えない人生を一つ一つ築いていくなんて。私そんな立派じゃない。軽井沢には帰ってきづらい？前に好きだった人がいる町に戻るのって言い訳としては結構勇気がいるんだよ。じゃあこういうのはどう？幼なじみとか俺に会いたいって言うんじゃなくて、雪に会いたいっていうの。小さい頃言ってたじゃん、街に降ってくる雪見ながら私この街が好きって。うん。俺はそう言って降ってくる雪に目いっぱい両手広げて空を見つめてる薫がすごく好きだった。もう一度そんな姿を見たい。こうやってるのがたまらなく好きだった。この月はラブの月？俺ユナのことも好きだった。三人でいるのがすごく好きだった。でもユナが結婚するって聞いてもう三人でいられなくなるって思ってすごく泣いた。泣いた後俺の好きは薫にあるって気づいた。東京で眠れない夜があったら自分に言い聞かせなよ、雪に会いたいって。東京から1時間ちょっと、眠れぬ夜が明けたら始発で来ちゃいなよ軽井沢。そしたらそこで待ってるから、雪と一緒に。でも約束はしないよ、いつ眠れぬ夜が来るか分かんないからね。その夜、僕はタクシーで薫を送り届け、一文無しで歩いて東京駅に着いたのは明け方だった。僕も約束した始発の新幹線で軽井沢に帰った。一睡もしていないのになぜか眠気はなかった。こうして淡い期待を持ってのウィンターシーズンが始まった。You've been down this road for far too long. He left your love behind. But still you keep on crawling backDespite the pain inside. Cause all that I want is for you to be happy. Well, give me a chance to show that you can be. Well,